まだだ。またこの匂い、吸い込むたび、胸が腐っていく気がする。血の匂いだ。急げソローネ、そこまで追ってきてる。くそ、血が止まんねえ。最悪だぜ。黙って走って。やった！あの扉から上へ出られるぜ！どうしたスキラッチ？開かねえ！クソ扉が開かねえんだよ！マジかよ！ドニーはそこで休んでて。ソローネ、すまねえ。歓迎しなきゃ。遅いね。落ち着け。やるかよ。行け。行くよ。それ。チッ。手間取らせやがって。なぜだ。なぜこんな下水の扉に鍵が。ドニー、やれよ。鍵開けはお前だろうが。ドニー。おいおい、くたばっちまったのか。最悪の仕事だぜ。どうなってやがるんだ、腐ったらが。はめられたんだよ、私たち。俺ら盗賊団の計画は万全だった。富豪デアモンテの屋敷に潜り、物を盗み出すまでは。だが、外に大勢の手下が隠れて待ち構えてやがった。漏れてたんだ、計画そのものがな。計画を知ってたのは盗賊団でも一握りのはず。その中に裏切り者がいる。多分ね。ふざけんな。誰が俺らを売りやがった。議論してる暇はないよスキラッチ。だな、今は逃げるしかない。急ごう、他にもルートは確保してある。行くよ。
君だ。さて。遅いね。落ち着け。甘いんだよ。いけいけ。くっそや。ちっ、手間取らせやがって。待って。おい、なんでここにもネズミが。知ってるからだ、俺らがここを通ると。さて、どうする。任せな、私が始末してくる。裏から回り込んでも。おねんねしな。やったぜ。さすがエース、いい腕だ。ネズミがよく寝てやがる。マスかく暇もなかったが。とどめを刺せ、ソローネ。やめとく。無駄な殺しをやる気分じゃない。ソローネ、てめえはチーズを持ってんのか。こいつが追ってきたら手なずける餌があんのかよ。よせスキラッチ、先を急ごう。クソダメとおさらばだ。やったぜ。待って、まだネズミがいる。こいつら待ち構えていやがった。うん、ないわよ、バブ。スキラッチ、ここを出られたらたっぷり食わせてやる。行くよ。チビ、しつけえ奴らだな。少し本気で行くか。掃除する。ライフスティールだが。落ち着け。いけいけ。行くよ。よし。来たよ。そや。出番。
行け行け。掃除する。落ち着け。やるかよ。先を急ぐ。邪魔を見やがれ、ドブネズミどもか。なんだ、その目は。俺がただマスかいてたって言いてんのか。ああ、別に。じゃあお前が世話してくれるのか、ソローネ。ご自慢の体を使ってよ。てめえでやりなよ、スキラッチ。だそうだ、一人で楽しんでいくか。戻ってきた。恋しかったぜ、クソみてえな町でもよ。あんなクソダメで死ぬなんてごめんだからな。ドニー、誰だ、誰が俺たちを撃った。さあね、今はまだわからない。家帰りよ。物を届けるまでが仕事。クソ親たちに叱られちまうな。いやだ、俺は悪くねえぞ。お仕置きされるなら死んだ方がマシだぜ。てめえの首輪を見てみな、スキラッチ。私らは鎖につながれてる。飼い主に従うしかないんだよ。ふざけんな、俺は犬っころじゃねえ。わめくな、スキラッチ。ネズミがまだいるかもしれん。目立たないようばらけるか。ブツは私がファーザーに渡すよ。ああ、頼むぜ。生きてまた会おう。黒蛇盗賊団、各界の富豪と裏でつながり、町の金と権力を握るならず者の集団。そして私はその手足の一つ。仕事は盗みと掃除だ。汚い町。さて、帰るか。いいナイフってのは手と同じだ。
指先のようにしなやかで、そっと命を盗む。お前のようにな、ソロン。それはどうも。ただいま、ファーザー。この男は、ファーザー、黒蛇のボス。盗賊団の仕事を仕切る一流の殺し屋。幼い私を拾い、掃除を教えた男だ。土産だよ。何なのその杖。そのためにドニーが死んだ。依頼された品、それだけだ。依頼人は計画が漏れたことで手を切ると言って、裏切り者がいるらしいな。うん、多分ね。蛇の巣を洗っておく。汚れてるらしい。お前は昔から他の放たれとは違った。技を盗めたのはお前だけだ、ソロン。だが、がっかりさせんな。ねえ、この首は最近緩めてほしいか。できねえ相談だ。俺の鍵だけじゃ外せねえ。おとなしくはめてろ。蛇の勲章みてえなもんだ。わかった。いい子だ。夜には爽快だ。母の罰を覚悟しとけ。集まったね、かわいいヘビちゃんたち。さ、始めるよ。楽しい宴をね。この女は、マザー、盗賊団の人員管理を担う。もう一人のボスだ。規律と秩序を重んじ。不出来な子は容赦なく罰し、切り捨てる。マザーと、ファーザー。二人が頭となり、蛇は動いている。ソローネ、ちょいとこっちに来な。今回の仕事、お前のミスだって、スキラチから聞いたよ。気が思いやられるね。黒蛇は長く町を支配してきた。私らはもう老いぼれだ。新しい頭がいるのさ、後継者がね。父が期待してるようだね。え？ソローネ。だが私は違う。お前じゃ不足さ。お仕置きだよ。この鞭が欲しいだろう、ソローネ。おや、泣かないのかい？
泣き叫びたいくらい痛いはずだよ。あの依頼人はいい金づるだったのに、私の顔に泥を塗りやがって、この目せびが！ほらほら、かわいい声で泣いてみな。ほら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 ！マザー。ピルロ、水差すんじゃないよ。仕事は俺のミスです。ソローネに落ち度はない。罰なら俺に。泣かせるじゃないか、ピルロ。ああ、いい声だね。感じてきちまったよ。お前に免じて今夜はお開きにしようか。おいおい、それないぜ。これからがいいとこなのに、お預けかよ。お黙り、クズヘビども。いいかい、私はしばらくアジトを開ける。新しいガキを探すためにね。しっかり留守番しておきな、お前たち。ピルロ、部屋へ来な。可愛がってやるよ。ピルロ。ソローネ、俺たちの鎖は切れない。母は昔からよく鞭を打った。幼い私の体はあざだらけになり、私はいつしか痛みを忘れた。誰かが欲しいものを盗み、誰かの邪魔な人間を消して、ずっと当てもなく生きてきた。忘れてしまったのは痛みだけ。憂鬱な夜の後に、また空虚な朝が訪れる。そうして繰り返す。食べな、干しいちご。お前はいいね、首輪がなくて。どこへでも自由に走っていけるね。新しい相棒か、ソローネ。名刺持ってきた。まだ食ってないだろう。ピルロ。スガ、黒蛇のエースさん。タバコ？いらない。たまにはやれよ。他に何の楽しみがある？長生きしたいの、私。
だったら仕事を変えろよ、ソローネ。ここじゃ命はタバコだ。すぐ吸い殻になる。言えてるね。俺たちはこのゴミためで生きていくしかない。血のつながらない両親に首輪をはめられてな。俺は盗賊団で成り上がり、金が欲しい。うまい酒とタバコを味わってでかいベッドで眠る。くたばるまでの間目いっぱい楽しむだけさ。いいね。お前は何が欲しいんだ、ソローネ。私も来たか、ソローネ。仕事だ。例の裏切り者が分かった。誰なの？スキラッチだ。証拠は？奴が富豪デアモンテと会うのを見た奴がいる。奴らはこっちの力を削ぎ、黒蛇を奪うつもりだ。私の仕事は？スキラッチがデアモンテの屋敷に向かった。そこへ潜り込み、二人を消せ。スキラッチも裏切り者には死を。それが掟だ。だが屋敷はこの前の件で警備が厳重になってる。策はあるが気が進まなくてな。さっさと話して。デアモンテは色好きでな、娼婦をいつも屋敷に招いてる。だから娼婦になるんだ。女を使うのは慣れたものだろ。でも娼婦の服なんて持ってないよ。俺らは盗賊だ。欲しいものがありゃ盗む。分かった。衣装を調達してデアモンテの屋敷へ向かう。いい子だ。でかい仕事があってな、俺もしばらく町を離れる。この剣を片付けたらお前も来い。ウィンターブルームだ。がっかりさせんなよ、ソローネ。
さて、行くか。まずは服の調達だ。召喚にいる娼婦を狙おう。これで服の調達は完了。あとはデアモンテの屋敷に向かうだけね。デアモンテ様に呼ばれてまいりました。娼婦か。上等な女だ。どうだ、こっそり俺たちの相手をしないか。デアモンテ様より満足させてやれるぞ。ごめんなさいね、私そんなに安くないの。通れ。はあ、やっぱりこの服がいいな。さて、お邪魔するよ。外には見張りが一人。さっさと仕留めて先を急ごう。デアモンテとスキラチを探さないと。おねんねしな。遊びは終わりだよ。欲しいなら取ってみな。
キラッチュ。死んでる。どうして？それに、デアモンテ。ファーザーのようなナイフさばきだ。さすが黒蛇のエースだな。ヒルル、ああこれか。遅いから先に片付けといたぜ。あんたも頼まれてたの？裏切り者なんて初めからいなかった。え？スキラッチが裏切り者だ。屋敷へ行き殺せ。そうファーザーに言われたろ。だが俺はこう言われた。ソローネが裏切り者だ、殺せってんだ。そしてスキラッチはピルロが裏切り者だと襲ってきやがった。どういうこと？すべて仕組まれてたのさ、クソ親どもにな。殺し合わせ、優秀な子を生き残らせる。これは後継者の選別なんだよ。あの盗みの仕事も計画のうちだった。ドニは早くに奮い落とされたのさ。黒蛇は変わらなきゃならない。クソ親の力が衰えれば狙う奴はいくらでもいる。後釜を育てたいのさ、どんな手を使ってもな。俺はなるぜ、蛇の頭に。町の影の支配者が何だって手に入る。そのためなら何だってやる。やめて、あんたとは戦いたくない。悪く思うな、ソローネ。ピルロ、その血生臭いナイフを下ろして。出番か。行くよ。そう、クライナ。掃除する。行くよ。掃除する。ライフスキルダガー。もうやめて、こんな戦い何の意味もない。意味ならあるさ、ソローネ。ファーザーのお気に入りはお前だ。お前をやらなきゃ俺は後継者にはなれない。俺がこのゴミためから抜け出すにはもうそれしかねえんだよ。分かったよ、ピル。悪いけど、本気で行かせてもらうよ。さすが、
デバンクスだ。やってやるよ。蛇は去る。やってやるよ。そこ行くよ。蛇は素早いよ。ライフスティングダガー。さあ、遅いな。行くよ。そこ。さあ、もらったぞ。悪いから本気出す。嫌いね。掃除する。闇夜は怖い。さあ、やってやるよ。蛇は素早いよ。掃除する。やるかよ。行くよ。やった。ゾーラ。デボン。もらったぞ。そう、ゴミは片付けなきゃ。まただ。また血の匂いがする。ああ、こ、やっぱエースだ。誰も構わない。お前がなれよ、後継者に。興味ない、そんなもの。吸い込むたび胸が腐っていく。体に染み付き離れない。このまま吐き気がする。じゃあ何ならいいってんだ。それね、私は疲れたよ。自由が欲しい。この足で思うままに走り回りたい。自由か、そいつはいい。だが自分の首を見てみよう。そのね、切れないぜ、絶対にな。切ってみせる。自由を手に入れるために。できたね。そう、
ヒルル。初めて目的ができた。私は自由になる。自由を縛るこの首は、その鍵も二つある。まず鍵の一つは彼女の手にある。彼女は新たな人員を探しに町を離れた。まずは足取りをつかまなきゃ。ファーズも、彼はウィンターブルームに立ち、仕事の手伝いとして私を呼んでいた。見つけるのはたやすいが、彼を殺すのはどんな仕事より難しい。私は消さなきゃいけない。鍵を握る両親。さて、どっちから行こうかな。待っててね、母さん。